2022年12月23日、安全地帯のドラム、田中裕二さんがお亡くなりになられたというニュースと、安全地帯が NHK 紅白歌合戦に出場するというニュースが、立て続けに発表されました。田中さんの訃報を知ったのは、午前10時頃、Yahoo のトップ画面でした。なんだか身内の親戚が亡くなったような感じで、しばらく仕事が手につかずに放心状態。呆然としていたところに、今度は安全地帯が紅白に出場するという嬉しいニュース。喜んでいいものなのか感情が混乱し、最近緩んでいる涙腺がわけもわからぬままに崩壊。自分は音楽をやっていたわけでも、ファンクラブに入っていたわけでもないため、田中さんのドラムを音楽的にどうだったとか、田中さんの人柄はこうだとかを正確に把握できてはいないのですが、長年田中さんのドラムを聴き続けていたファンの一人として感謝の気持ちを込め動画にさせていただこうと思います。それでは行ってみましょう。自分が初めて田中さんをちゃんと認識するようになったのは1985年の横浜球場でのライブビデオのインストシャープ1で、こちらがそのドラムのソロ演奏です。それまで自分にとってドラムというと筋肉質でごつい不良の番長が演奏するという勝手なイメージがあり、背筋を伸ばしたいい人っぽい田中さんに当時は物足りなさを感じたものの、曲が終わってもリズムを刻み続け自分の世界に入っちゃうような様子や、安全地帯の繊細なバラードを好きになるうちに、明るく楽しそうに演奏する田中さんのドラムを好きになっていきました。そしてもう一つ印象に残っているのが、どのライブだったかは忘れましたが、ドキュメント映像で田中さんがライブの曲と曲の間に、ね、小音量で楽器の音を漏らしてしまったことに対し玉木さんが怒っているという映像です。音が出たのは事故でしょうがなかったと説明する田中さんに対し、言い訳はなし、ステージに立つ以上あれはやっちゃ絶対ダメなんだってと鬼の形相で言い放つ玉木さん。玉木さんが去った後にカメラマンに対し、怒られちゃったよ。でもまあ確かに工事は正しいこと言ってるね。次回から絶対音を出さないようにやってみますと新たな決意を語る田中さんに、職場で上司に怒られる自分を投影して激しく共感。もしも株式会社安全地帯なる会社があったとしたら、きっと僕は田中さんと同じような立ち振る舞いをしているんだろうと空想を膨らませ、誠に勝手ながら縁の下の力持ちのような田中さんに対し大きな親近感を抱くようになりました。そしてそんな田中さんは2019年11月の甲子園ライブの数ヶ月前に脳内出血を発症して闘病生活に入りますが、きっと田中さんのことですから甲子園ライブを素晴らしいものにしようと張り切って練習しすぎたのではないかと勝手に推測しております。そして先月のガーデンシアターでのライブ、ライブで最も盛り上がったのが14曲目巨大スクリーンに田中さんのドラムの演奏が映し出されての情熱のイントロでした。田中さんの反則級の笑顔に会場全体がもう無条件に一つとなり、この曲の歌詞通り胸に問いかけた激しさはもう止められない状態。こちらも僕の勝手な推測となりますが、田中さんは40周年ライブでの復活を目指して全勢力をリハビリに注ぎつつも、病の重さに目標を立たれたのではないでしょうか。この情熱の映像を見て多くのファンに愛された自分の人生は素晴らしかったと感じ旅立たれたことでしょう。あの反則級の田中さんの笑顔は僕の心の中で生き続けます。田中さんのワイズカフェにいつか行こうと先延ばしにするうちに結局は行けずじまいだったことも後悔でなりませんが、物事を先送りにしようとした時など田中さんの笑顔を思い出し、自分なりに納得のいくよう、後に後悔を残さぬよう、いつまで続くかわからない自分の命を燃やし続けようと思います。はい、そして次は安全地帯が I love you から始めようで紅白出場を決めたというニュースについてです。10月中旬に安全地帯紅白出場のネットニュースが出ていたにもかかわらず、
正式発表された出演者に安全地帯の名前がなかったり、11月のガーデンシアターライブで玉木さんがスタッフからトークを止められているという噂が流れたりしていましたが、これは田中さんの病状を配慮してのことだったと分かり、全てが合点。18枚目シングル I Love You から始めようが出るまでの安全地帯は暗くて内向的な曲が多く、影のある暗さに惹かれていた当時スクールカースト最下層でくすぶっていた自分には、ストレートな歌詞やメロディ、シャウトで始まる明るい雰囲気をすぐには受け入れられませんでした。しかしながら年を重ねれば重ねるほど、辛い時にうじうじしていても始まらない、新しく前向きになることこそが大事と心から思えるようになり、この曲が好きになってきました。12月22日放送のソングスで大泉洋さんが I Love You から始めようを歌い、玉木さんが売れなかった曲にも数多くのいい曲があると語っておられましたが、確かに最高順位14位止まりの I Love You から始めようは決して安全地帯の代表曲ではないかもしれません。しかしながら、もう一度始められる明日があるというメッセージの詰まった明るく前向きのこの曲で新たな1年を迎えるのもなかなかいい選択だと思いました。ぜひ紅白では思いっきり明るく激しくこの曲を歌い、若者たちに一途中年のパワーを見せつけてほしいと思います。最後、打足の個人的な望みとなりますが、紅白ではぜひ玉木さんに前奏のセイとオーキュ、そして間奏のウォッウォッウォーイエイのシャウトをレコード通りに入れて歌っていただきたいです。チャンチャンチャンチャチャンチャチャンセイ、これはですね、調子がいいとね、結構高い声でセイって言ってるんですね。で、ここが低くなるとセイって長渕剛さんみたいになってしまうので、ここは高いほど調子がいい。そして次のチャンチャンチャンチャチャンチャチャンウォーケ、ここはレコードですと、オーケーにも聞こえるんですね。オーケーオーケーで、ライブですとここは思いっきりウォーと玉木さん叫んでるんですね。でこれがまた心の叫びみたいな感じで、すごく私は好きでしてね、モーターがうなるようなうおーという感じですね。今年の大晦日、紅白でもノリに乗った状態の玉木さんが、ここを思いっきりシャウトしてくれるといいなぁなんて、大晦日を迎えられるといいなぁと考えております。はい、今年も1年間ありがとうございました。来年も同世代向けの音楽情報などを発信させていただきますので、チャンネル登録、グッド評価、よろしくお願いいたします。